着ウェブホームページのお問い合わせフォームはアクセシビリティに配慮して制作しているので、キーボードで操作をすることが可能です。実際に操作してみたいと思います。このようにタブキーで移動することが可能です。また、チェックボックスに関しては、このようにフォーカスが当たっている状態でスペースキーを押すことでチェックをつけたり外したりすることが可能です。